坪井公民館の勉強広場です。今日は小学校5年生の勉強を教えました。でこれ道のりと時間を比較して、速度や逆に1メートルあたり何分かかってるかという計算です。3つの比較をこういうふうにして計算して、こっちが1分あたりの進んだ距離ですね。でこっちが1メートルあたり何分かかったかという計算でよくできています。で、花丸を描いたんですが、子供にもっと綺麗な花丸を描いてほしいということで、ちょっと頑張ってこっちの綺麗な花丸を描きました。はい。